京の都に口がしびれるという不思議な病気が流行ったことがあります。この病気に効く薬は京の都でもたった一軒の薬屋さんしか作れませんでした。ある日、一休さんはその薬屋さんへ行って、どうか薬の作り方を教えてくださいと頼みました。それは秘密ですと薬屋さんは教えてくれません。それでも一休さんが一生懸命に頼むので、とうとう最後にはこう言いました。そこまで頼まれたら仕方がありません。誰にも作り方を言わないと約束してくれたらお教えしましょう。薬の作り方を教えてもらった一休さんは早速立て札を作ってこう書きました。口がしびれる病気にはみかんの種を黒焼きにして飲むこと、一度飲めば二度と病気になることはありません。この立て札を見た薬屋さんは大変に怒って一休さんのところへ怒鳴り込みました。お坊さんのくせにあなたはひどい嘘つきだ。一休さんは薬屋さんに向かって静かに言いました。誰にも言わないとは約束をしましたが、立て札に書かないとは約束していません。そう言われて薬屋さんはしぶしぶ帰っていきました。薬屋さんは薬が売れなくなって迷惑でしたが、一休さんの立て札のおかげでこの不思議な病気にかかる人はそれから一人もいなくなったということです。秘密の薬。